spinning and I'm dizzy staring at the stars. I left the pages in my schedule but they're falling hard. Find me on your way out, I'll be right here. The world is spinning and I'm dizzy staring at the stars. They don't seem so far. The sky is sunny but the clouds are running in my head. I'm thinking maybe I would rather play the part instead.2017年に誕生した成田市初の中学年代のサッカークラブチーム成田 SC。 これまで成田市内の中学生がサッカーをやる環境は中学校の部活動か成田市外の遠方のクラブチームの2つ。その中で成田にクラブチームができたことで移動時間が短縮され、その時間を有効活用できるなど選手たちにとってさまざまなメリットがあるようです。現在チームには第3期となる中学3年生から第5期の中学1年生約60人が所属し日々活動しています。自分たちの代は、まあ、いい仲間が揃ったので、まあ、そこを伸ばしてもっといいチームを作っていこうと思います。監督が元プロとかでとプレー一つ一つが分かりやすくてとても自分は伸びていると思います。やっぱり自分のもともとできてなかったプレーとかはこの SC に来てすごく成長して、やっぱり今出れてる理由もやっぱり練習してきたからできてるなと思います。チームの監督を務めるのが吉野孝光さん。吉野さんは選手として J リーグや年代別日本代表、そして海外でのプレー経験もあります。選手として素晴らしい実績を持つ吉野さん、指導者としてはこの成田 SC の監督が初めてとなります。まずはやっぱサッカー楽しんでもらうっていうことと、ただこうサッカーの本当の楽しさっていうのは、わちゃわちゃ楽しくするんじゃなくて、こう難しいことに取り組んだり、まあグループでそういうスポーツなのでグループとしてどういうふうに成果を上げるかっていうのが本当の楽しさにつながってくるんで、まあその辺は日々、子供たちに伝えてます。チームの活動場所は成田市米野にあるフットサルコート SKLEA25。 フットサルコートのためトレーニングメニューは限られていますが、人工芝のピッチで大好きなサッカーに懸命に取り組んでいます。練習場所が限られているため練習スケジュールも曜日ごとにチームを分けて練習を行っています。チーム全体のコンセプトとしてポゼッションサッカーを掲げています。中学生といっても1年生と3年生とでは技術、体力と違いがあるため、それぞれの年代に合わせた指導を行い、中学3年時に目指すポゼッションサッカーができるように取り組んでいます。日々の練習メニューにも吉野さんのこだわりが詰め込まれています。いや、ポゼッションサッカーはずっとやりたいと子どもたちにも話してるんで、ただポゼッションサッカーって何かって言われると、ただボールを回してるだけじゃなくて、まあ、しっかりゴールに向かいながらいいポジションに取って、まあ、それに対してしっかり人が関わってボールも人も動いてというポジションサッカーを目指してはいるんですけど、まあ、なかなか中学3年間で、トップトップの選手が来るわけではないので、このチームは、日々格闘しながらやってます。まあ、最初絶対にリフティングとドリブルっていうのは3年間通してやります。それは技術的な要素は多分高校行っても、追求されるところですし、なんやったら今、中学1年生2年生で1対1仮にやったとして中3でポゼッションしてても高校行ったらまた1対1させられるんですよ。高1になるとまた技術のところってなるんで、技術のところはずっと継続しながら、ただ高校行った時に蹴るサッカーとか、つなぐサッカー、いろんなところがあると思うんですけど、どこに行っても対応できるように、まあ、頭の部分を柔らかく、まあ、してあげれればと思います。まず僕が、センターバックとして、1年の頃はよく失点とかしたら下向いてみんなの雰囲気を下げていたので、最近はしっかり指示を出して失点してもすぐ切り替えることを意識して、みんなをしっかり引っ張っていけるように意識しています。やっぱり練習で手を抜いてはいけないっていうと、
ぱり自分はキャプテンとして姿勢で見せないといけないなって思います。チームが暗い雰囲気にならないようにまず自分が明るく元気を出すことです。そして成田 SC の特徴の一つが成田市から J リーグへのスローガンに活動している社会人サッカークラブチーム成田ユナイテッドの下部組織であるという点。成田ユナイテッドと同じ場所で練習をしているほか、監督の吉野さんは今シーズンから現役復帰し成田ユナイテッドの選手としても活動。成田ユナイテッドの選手も成田 SC のコーチとして選手たちを指導に当たるなど社会人サッカーが身近な存在となっています。自分は一応部活動入ってるんですけど、そのやっぱりまずピッチが恵まれていて、クラブチームの方があとボールもたくさんあるし、コーチたちもしっかりしているので、なんか体調管理とかそういう面もなんか結構してくれるので、部活動よりそういうサッカー以外のことでも見てくれていいと思います。やっぱり練習場とかそういう身近なプレーでできてるってことはやっぱり自分たちの上としてやっぱり見れて、そこはすごくお手本になって自分の成長とかにも感じるなと思います。まあ、子どもたちが、じゃあ全ての選手が J リーガーになれるわけじゃないんで、まあ、彼らが高校卒業大学卒業したタイミングで僕たちが関東1部とか関東2部とかもしくは JFL にいることができれば、多分ここに帰ってくる目標にもなりえますし、ジュニアユースからこう一貫で指導するにあたって、まあ、戻ってくる場所があるっていうのはいいことなので、そのためにも僕はちょっと頑張ってるんですけど。現在は夏休みに入り、チームとしてだけではなく個人としてもさらなるレベルアップを図る時期。毎日厳しい暑さが続きますが、ここで積み重ねたものが今後に生きてくるため、選手たちは皆一生懸命に練習に取り組んでいます。僕はあまり技術面が上手くないので、そこを強くしたり、あとは夏なので、まあ、体力面を鍛えて、誰にも負けないぐらい試合中誰にも負けないぐらい走りきれるように体力を作っていく。夏休みは、体力には自信あるんですけど、高校の練習会とか行ってやっぱり高校生とは差が激しすぎたので、まず自分の得意なところも伸ばしつつ自分の苦手な技術面をしっかり上げていきたいと思います。なお成田 SC では来年度中学1年生となる第6期のセレクションを秋に開催する予定とのこと。日程など詳細はチームのホームページや SNS、そしてフリーペーパーを活用してお知らせします。さてチームは現在所属している千葉県リーグ、そして秋に行われる高円宮杯、全日本 U15 サッカー選手権大会に臨みます。3年生にとってはこの高円宮杯が成田 SC としての最後の大会となります。夏場の厳しい練習でさらにレベルアップし、より高い目標に向かって活動する成田 SC の今後のさらなる活躍に期待しましょう。やっぱり夏で自分たちの成長はもっと上げて、はい、高円宮杯で関東大会出場できるように頑張ります。後ろからみんなを引っ張っていて、得点チャンスがあるときはしっかり前に絡んで、自分で得点を取ることも考えています。自分たちはまず結果を、サッカーは結果を求めるスポーツなので、その結果でまずチームを、いいところまで持っていって、成田 SC を全国県とかにも広めていきたいと思います。そうですね、まず予選からなんですけど、現状のリーグが、3部で一番下なので、まあ、そこは何としても2部に昇格させて来年の選手たちにつなぐということと、クラブユースでは関東まであと2つのところで負けてしまっているので、可能であれば、関東でどこまで選手たちの力が通用するのかっていうのは見てみたいですし、子どもたち意識高くやってくれてるんで、まあ、僕が少しでも勝たせられるように子どもたちにいいものを伝えられればなと思います。2部リーグ昇格するぞ。おー